これ乾いたら色鉛筆でつけた陰影が浮き上がってくるので、大丈夫やと思います。キラーン。はい、毎度起こしやすつららーん。和雑貨屋つららーんの職人、しょうちんでございます。そして、ジーピーです。返事したな。今回は先日ご紹介した色鉛筆、黒色鉛筆の新たな使い方のバリエーションですね。やっていきたいと思います。プーさん。じゃあこれで、風景スケッチを軽くしてみたいと思います。まあ、直感的な描き方ですよね、今回は。ここに木があります。ぐちゃぐちゃぐちゃーっと描いていきます。で、こうやって描いてるときに、いつもやったら、この後の透明水彩の着彩を想定して、アウトラインだけに留めておくんですけれども、今回は陰影もつけちゃいます。このように。まあ、陰影のつけ方はいろいろあると思うので、好みのつけ方でいいと思うんですけれども、僕は前も言ったように、こうやって、斜線を、ある程度固定してね、描いていくことが多いかな。結構だから、こう、陰影で捉えていけるから、なんていうかな。鉛筆デッサンまではそこそこうまく描けるのに、なぜか水彩で着彩してしまうとダメやっていう方は、この方法いいんじゃないかなと思います。で、手前はちょっとね、荒っぽく描きます。陰影もつける。いや、こんな感じで陰影主体で描いていきます。こういうね、ことができないですよね。普通の水彩画の時はね、あんまり。ここに家があるので、家はちょっときっちりめに描いておきましょうか。ね、今回は消しゴム使わないし、なんかこう、雰囲気だけ捉えるスケッチなので、細かいこと気にしないっていうか、細かいこと気にできへんっていう。野生派の方におすすめの描き方ですね。まあ全部が全部細かく丁寧に描けばいいっていうことではないと思うので、そういう方はこうやってやる程度勢いを生かした描き方でやってったらいいんじゃないかなと思います。だからタッチをこう残しておくっていうか、あえてね、この後単彩でやるつもりなので、鉛筆のタッチをあえて残しておきます。だいぶね、こう何円良くなったよ。ほんまに喋りやすくなってきた。で、後ろに杉木立のようなものがあります。で、これも陰影つけちゃいます。こうやってね。こう小刻みな、このぐじゅぐじゅをいっぱいこうやってつけていくと、なんかこうブロックを表しやすいですよね。ちょっとね、今回はセオリーに反してね、手前から描いていきましたけども、ほんまはね、奥から描いてきた方がいいですね。でもちょっとあまりにも、奥が山ばっかりで、なんかこう、捉えどころがなかったので、手前から描いてきました。で、杉木立も、こうやって、陰影とか、ブロック感を、質感を、色鉛筆でも書き込んでおきます。これが、この後紹介する利点のポイントなんですよね。まあ、だから、鉛筆画を描いてるイメージでいいんじゃないですか。この後水彩で着彩しますけど、結構鉛筆画としてこう、もう、なんていうかな、もう完成しちゃってるみたいなところまで進めておいた方がいいかもしれませんね。で、雲も当たり線を取っておきます。珍しいですよね、これね。雲を当たり線取るってね。で、雲の陰影もつけておきます。この時はね、あんまりね、濃ゆく斜線してしまうと変な感じになってしまうので、薄く、薄め薄めを心がけて、かけつつも、こうやって陰影をつけていく。かなりね、こう、鉛筆デッサンの後、透明水彩をする場合には考えられないぐらい書き込んでますね、鉛筆で。これはもう色鉛筆じゃないとできないことなので、思いっきり楽しんでみてください。はい、このように軽めに鉛筆、色鉛筆の黒でデッサンしてみました。
で、この色鉛筆の黒でスケッチするときの利点っていうのは、着彩がね、楽なんですよ。いつもやったらほら、僕はなんか、グリ材油がどうとか、塗り重ねがどうとかって言ってましたけれども、ここまで色鉛筆で陰影とか立体感を描き込めるということは、この後は水彩での着彩で、なんかこう、塗り重ねたりする必要がないんですよ。単色を重ねていくだけでも結構シンプルなスケッチやったら描けてしまうんですよね。まあちょっとわかりにくいと思うので、実際に塗ってみたいと思います。いつもやったら木々の影の色とか、なんやかんや言うて、難しく聞こえてると思うんですけれども、今回はもう見えるように描いていくだけです。じゃあ手前から描いていきますね。これ単色ですよ、単色。何にも他に絵の具混ぜてないです。こうやって上から塗っても黒い粉は混じりませんよね。絵の具混ぜてないっていうのは嘘やった。絵の具は混ぜて色は作ってますけども、塗り重ねをしていかないんですよね。普通やったら、鉛筆のアウトラインだけ取ってる状態なので、なんかこう、木々の立体感とかを、この絵の具の塗り重ねによって描いていかなあかんところなんですけれども、それがいらないんですよね、こうやって。これ非常にね、ある方にとってはすごいいいんじゃないですか。なんかその、やっぱ絵の具の技法って難しいところもあるじゃないですか。なんかその、なんか乾いてから塗り重ねるとか、タッチを活かして塗るとか、そういうことを今回は考えなくていいんですよ。こうやってただ単に単純に単色を塗り広げていくだけで、あらかじめこの、なんかこういう立体感とかは色鉛筆でつけてあるので、楽です。で、この描き方というのは、なんかこう、即興的に描いたり、時間のない中、スケッチを完成させるときに、大変便利な描き方ですよね。ちょっと今回ね、水張りをしてないので、ボコボコになりますけどね。じゃあ次、空描いていきましょうか。空も、雲のね、あらかじめ、雲の陰影を入れてあるので、そこまで、立体感つけることはないですね。前も木はぼかしとくかな、こうやって。ほんまね、水張りしたかったんですけどね。今回は、すぐ終わるやろうと思って。書き方だけ説明したかったので、そこまでね、こだわらんでもいいかと思って。で、この描法の時何が生まれるかっていうと、なんかね、素朴な味わいがありますよね。絵の具でつけた陰影とは全然違う、なんかこう不思議な、なんか、なんていうかね、絵本っぽい、タッチが生まれますよね。ほんまにだから水彩とか、描き方いろいろあると思うんですけれども、いろんな方法を試してみるってことですよね。しっかり鉛筆デッサンまで済まして描いていくのか、それともラフに色鉛筆でこうやって陰影をつけておいて、後でこう被せるようにね、単純にこう、水彩で着彩していくのか。それぞれの描き方でそれぞれの表現方法になるので、いろいろ試してみてほしいですね。ちょっとぐらい滲んでもええか。もう乾かすのめんどくさい。次っていうのはね、ちょっと色が、緑が濃いので、その辺はちょっと濃いめに色を作って塗っていったらいいと思います。ただし別にその色を段階ごとに分けて影つけたりしなくても、これ乾いたら色鉛筆でつけた陰影が浮き上がってくるので、大丈夫やと思います。そして向こうの方の山は青くなりますよね、少し。空気遠近法です。青くて薄く感じると思うので、その辺を表しておきます。制作スピードもね、通常の3倍ですよ。通常の3倍。だからほんまに時間ない時に、スケッチするのにいいと思います。やっぱりね、塗り重ねにね、やっぱ時間がかかるんですよ。ってどうしたって。それをすっ飛ばせるっていうのは楽やし、楽しいですよね。まあ難しくこと考えんでいいっていうのが。通常の3倍どころちゃうな、これ。5、6倍早いんちゃうかな。で、この技法を使うときのポイントは、あんまりね、濃ゆく水彩を塗らない方がいいですよね。なぜならば、濃ゆく塗ってしまうと、下のせっかくのその色鉛筆のタッチを消してしまうので、単彩でイメージだけこう留めておくぐらいの方が
仕上がりが綺麗やと思うんですよね。どうですか、なんかこう塗り重ねやとか立体感やとか難しいことわからんっていう人はこの描き方やってみると、やりと直感的に描けるので楽しいですよ。じゃあ一旦乾かそうかな。はい、乾きました。まあもうちょっとね濃ゆくしてもよかったかなで乾いたら手前側のところにガッシュを入れていきます。花ですねこれ。まあアクセントとしてねこうやって描いていきます。で細かい菜の花みたいなところはこう筆をさばかせてちょんちょんちょんと、まあスパッタリングっていうね飛沫を飛ばす方法でもいいかもしれませんね。はい、いかがでしょうか。髪ベコベコやな、ほら水張りしないとねこんなことになってしまうので、ぜひ水張りしてほしいんですけれども、今回はねちょっとしたご紹介だったので。はい、どうですか。結構ね水を大胆に塗ったんですけれども、こういうタッチはねまだまだ残ってて、それがなんか陰影とか立体感を表してくれてますよね。で今回のこの描き方の利点っていうのは何回も言ってますけれども、色鉛筆だと陰影までデッサンの時点で描き込むことができるので、その後のね透明水彩による着彩がすごい楽で、その透明水彩の技法が難しい時あるじゃないですか。なんか影を先につけるグリザイユだったり、立体感をつけるために筆のタッチを活かしてとか、にじみがどうたらこうたらとか難しいじゃないですか。でもこの描き方やったら、ある程度こう馴染みのある鉛筆で影までつけといて、最後の着彩見ていただいたらわかると思うんですけど、ほんまに単色を塗っていただけです、それぞれのところにね。でこうやってね滲み合うところができてますけれども、そんなもん気にせんと塗ってみました。気にせんと塗ったんですけれども、なんかなんとなく山の感じとか立体感が出てると思うんですよね。こういう塗り方は鉛筆デッサンの時点である程度立体感とか影をつけておかないとまとまりのない絵になってしまうと思うんですけれども、こんな風にできました。今回は色鉛筆による風景スケッチの作例でした。この描き方やとねかなり、制作時間も省けるので、ちょっとしたね旅先でのスケッチの印象をこう残しておきたい時とかにおすすめの描き方です。それでは最後までご視聴いただきありがとうございました。またお越しやす。はい、本日も最後までご覧いただきありがとうございました。いつもねグダグダながら見てくださる皆様のおかげで頑張って配信を続けております。それではまたお越しやす。